ユンダの破天荒放送局開幕です。その前にちょっと待ってよ、俺ミュート。
はい、すいませんね。あ、タバコあれだね、こうやってやんね。男の人でいいかな。女の人かな。うん。女の人でいいかな。やばいね、ちょっとごめんね。頭壊れてね、うん、あ、ロビンいらっしゃい、うん、トラブルっても違うんだよ、もう噛んでもいや、ライブ終わった終わった、うん、いやいやな、俺が行かなくても仕事大変じゃないんだけどさ、俺が行かなくてもいいことでさ、行かなくちゃいけない。いやー、参ったなー。いやー、参った。参ったら、まあいいや。まあ、とりあえず仕事に行かなくちゃいけないってだけなんだけど。いやー、まいったなぁ。いや、狙いでて、いや、今日じゃないんだけどね、今日じゃないんだけど、いやー、もうほんと嫌だな。契約切られちゃうな。契約は切られちゃうから、多分。今日じゃないんだね。いつだっけ ?27日だけどね、契約は切られるかもしんない。いや、今、生ポケられるでいいよ。はい。あ、あったあった。NG。はい。今から全部ね。はい、全部 NG。221、221、228、230、232NG ね。よろしく。うん。うん。NG。終わった。うん。NG ね。うん。せな、本当に。はい、月。よいしょ。NG 終わりだな、うん、あ、意味不明ってやつもお前も NG か、うん、お前も NG だな、はい、245NG 終わりだときはもう一斉 NG だからな、うん、いや疲れた、お、クラウチいらっしゃい、256もいらっしゃい、いや参ったな、まだ放送できねえかもな、戻れないけど、いや契約切られたら結構やばい、いや、やばいって言うね、あんまないんだよね、あんまないの、契約途中切れなんか絶対ねえんだよな、今までもほとんどねえもんな、いやバカだな、まあ今日会社出すんだけどね。273番さんいらっしゃい。まあ人多くないよ。うん。いや、金銭じゃん。金銭トラブルじゃないけどね。前を固定されてね、男の人いや。こっちミス。もう確実こっちミス。うん。こっちのミスだね。うん。こっちの確実ミスなんでね。うん。そうそう。前あるとね、こうやんね。うん。バカだからな。まあ、しゃあね。お邪魔します。182野菜。ああ
ダーツやらしいね。リアルでいいんじゃない。まあ謝るけどね。キプロスが優雅な動画を持って武蔵野市役所に行く。行きゃいいじゃん、勝手に行こうよ。うん、謝りに行くよ。いや、まいったな。初見さん293番さん、そのキプロスだかなんか、ピクロスだかなんか知んねえけど、いいよ、行ってよ。勝手に武蔵野市役所だから。土下座すればなんとかなると思ってるのは甘いかな。甘いなぁ。あとね、タマコね。まあ無理だよな。まあ今回契約切られるんだろうな。まあしゃあない。ギネス挑戦じゃないよ。もう放送やめるよ、これ。まあ諦めないけどね。諦めないけど、こっちが悪いんでね。また変なの浮いてきたなぁ。196人しか来てねえのにまた浮いてくんだもんなぁ、こうやって。うざってなぁ、もう放送切っかなぁ。うぜぇなぁ。307、コメントしてみ？コメントしてみ？次、コメント。あれ、大丈夫？まぁ、あ。おぉ、バイトやりやがって。放送止めて帰ってんねんけど。に、うさまの攻撃か、優雅の担当の生ポのケースワーカーに直接電話するみたいに流れるんだってさ。いいんじゃない？初見、今日ね、あるとね、こうやってね。今日女の人か男の人か教えてね。女の人かな、男の人か教えてください。水下社員も社長もっと新しいと思ってる？まあないだろうな。